早く目が覚めちゃったから、お散歩がてら牧場も見に来たの。おう、これ牧場の人にもらったんだけど、よかったら一緒にやらない？チカちゃんも一緒にいて遊び始めたところなの。あれ？チカちゃん？おかしいな、さっきまでそこにいたんだけど。チカちゃんってばはしゃいじゃって、シャボン玉を追いかけてあんなに遠くまで行っちゃった。シャボン玉って大きくなると遊ぶ機会が少なくなるのよね。あんなに遊んでたのに不思議よね。いつぶりかなって考えちゃう。こうしてシャボン玉を飛ばしていると小さい頃のことを思い出しちゃうな。私もチカちゃんみたいにシャボン玉を追いかけてたのよね。今よりずーっと小さい頃だけど、広い芝生のある公園でシャボン玉で遊んでて、夢中になって追いかけて、とっても楽しかったな。風に乗ってどんどん遠くまで舞い上がるシャボン玉を見送るのも好きだったの。どうにか壊れないで手元に残せないかって考えたりもしたっけ。シャボン玉って光の具合でいろいろな色が見えるのよね。あ、この地面に落ちたシャボン玉、割れないでまだ残ってる。芝生の緑と空の青を映して、とっても綺麗な色ね。耳を澄ませたらメロディーが聞こえてきそう。あー、チカちゃんのシャボン玉が飛んできたわ。チカちゃんたら楽しそう。私も童心に帰ってシャボン玉を追いかけたくなっちゃった。あなたも一緒に追いかけてみない？